と、そこのあんた、聞きたいことがあるんですけど。子供か。俺に関わるな、煩わしい。うわ、何よ、陰気臭いな。煩わしいなら手短に聞きますけど、あんたくらいの年の男の子でさ、極悪人キドハイドってやつのことを知らない？キドハイド、うん、知らないな。ちょっと何それ、今の間は何なのよ。聞いたことあるぞっぽい顔してから、けどめんどくさーみたいな顔になったよね。あんた知ってるでしょ、絶対知ってるでしょ、あいつのこと。教えなさいよ。ねえ、もうちょっと聞いてるの？まーしまーし。ああ、聞いている、聞いているから、これ以上その顔を近づけてくるな。これだから子供の相手は面倒なんだ、鬱陶しい。何よ、さっきからレディーを捕まえて子供子供って、あんだと私そんなに年齢変わらないでしょ。物理的なものはな、精神的なものが大きく異なる。先ほどの質問、聞きたければ己の腕で聞き出してみることだ。それがこの夜の下での不分律、俺が新人に教えられる唯一の掟だ。ふん、そんな簡単なことでいいのね。いいわ、相手になってあげる。私が勝ったらちゃんと知ってることを教えなさいよ、これ約束。ああ、今宵の準備運動としてな。手加減はしておいてやろう、女、それもまだ子供、その上インバースとなって間もないであろう者相手に全力を出すのも大人げなかろうからな。ほう、気配を断ち待ち潜んでの先制攻撃、見事。この俺にここまで気づかせぬとは、それなりに腕は立つようだな。名乗る気はないか、小僧。アサシン、お前にならこれだけで十分だろう。野党の者、アサシンか。残念ながら俺が戦いを望むはヘカトン・ケイルのみ。お前では少々物足りぬ。あれか、あれは幾千もの修羅場をねじ伏せてきた言葉通りの怪物。俺のようなひな鳥とは比べるべくもない孫うことなき強者。あれと戦うに足りるものかどうか、まずはこの俺が試してやろう。試合たくばこの僧人を砕いていくのだな。奇襲に失敗した以上は逃げ去るが上策。少しは見どころのある小僧だ。試されるのであれば仕方あるまい。貴様の無苦労、ヘカトン・ケイルへの土産としよう。己が武人の器、俺という存在を治め飲めるか否か、ここで測ってみるのだな。あいにく我が肉体にはそれほどに巨大な器は備わっておらぬ。こと権限と呼ばれる力の扱いでは比類なき最弱であろうよ。なんだと、肉体の鍛錬のみでこの夜の元を渡り歩いているか。面白い。面白かろう、俺もこの上なく面白い。貴様らのような強者が大勢現れ、それらと武を高める場に赴けることがない。そしてそれなら、さしずめお前はマッカチンといったところか。自分を大きく見せ、相手を必死に威嚇するその様、そっくりだな。ま、で、てめえ、さっきの角出し小僧といい、なんだ流行ってんのか、そのマッカチンたら。流行っているかは知らぬ、率直な感想を口にしたまでのこと。それよりも今お前の口にした角出し小僧というのにいささか興味がある。俺の探している憎き男の風貌に似ている。
そのものにどこであったのか話してもらおう。なんだ、ナマズちゃんと角出しちゃんは仲良し小良しってか。安心しろ、角出しなら俺がたった今ぶっ潰してきてやったからよ。なんだと。ま、とどめまで刺しちゃいねえからよ。悪運が強けりゃ生きてるかもしんねえぜ。今からでもお見舞いに行ってやれよ。それとも地獄で集合の方が手っ取り早いか。お前程度に敗れる男であれば興味も失せよ。アメリカザリガニの調理法は知らない。その太刀、装束、お前か。え？お兄さん何言ってるわけ？まあその目はただものじゃないわよね。やっとこれだけでわかるだろう。ああ、うちの家系のこと知ってる人か。それならそうと早く言えってのよ。使命から逃げ、掟に背き、安穏と暮らすことを選んだお前らが今さらこっちの世界に何の用だ。何って、なんだかみんなが楽しそうにしてるから見に来ただけですよって。言っときますけどね、離反者とか裏切り者とか自分が生まれる前のことなんて言われても、そんなの私は全然知らないんだからね。過去に何があろうと私は私。あんたつまんないことに縛られすぎなんじゃない？だいたいさ、使命とか掟とかっていつの時代の話なのよ。時代は変わってるの、どんどん便利になってるの。ほら見て、スマートフォン。こないだ買ったの。あ、携帯って知ってる？スマホ？つまらないか。そう、つまんないよ。変革を恐れて今に固執するだけの人生なんかさ。そんな後ろ向きな連中はね、電波の届かない山奥にでも引きこもってるのがお似合い。そうかもしれん。よろしい。君の体にまとわりついたその重苦しい鎖、お姉さんが断ち切ってあげようではないか。身軽になれば考えも変わるさね。若造、よりによって深淵を前に貴様と鉢合わせになるとはな。我ん主体、英語の道を踏み外し歩み損ねた下道のベセル、そんな化け物じみた体になり果ててなおこの世に未練があるというのか。未練か。そうだな、リンネ、クボン、アーデルハイト、お前のことなどどうでもよいがな、セト。して今宵あれはすでにここへは来ているのか。ああ、今しがたな、インスレーターと共に。この先パラドクスの支配する光と闇の祭壇へと進んでもらったよ。ヤトであるお前とアムネジアが共謀か。どうにも解せぬ。詳しく話を聞きたいものだ。そこにあるのはクオンの意志なのだな。貴様ほどの武人が問答でこの口を割ろうというのか。若造が大層な口を聞くようになったことを嬉しく思うぞ。同じ宿として貴様の細身を案じていたが、無用な配慮であったようだな。その獅子を引き裂き、カバレを踏み越え、すぐにでも姫のもとへ馳せ参じよう。リンネを追うか、ヘカトンケイルよ。だがそれもすでに遅い。貴様には分かっているはずだ。あれではパラドクスには及ばぬと。ふん、わしもあの小娘も悪あがきは得意でな。特にしぶといぞ、あれは。それよりも自分の身を案ずるがよい、若造。今のわしは手加減というものができんからな。